ヘイズ中村の怪しい魔術実験室。ヘイズ先生、今回もよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。今回先生に教えていただく魔術なのですけれども、水栽培で鯉の花を咲かせようという、はい、こういった魔術なんですけども、はい、水栽培、大昔はこれは土に普通に埋めたんですけど、はい、今都会にあるいは一人暮らしをなさっている方ですと、はい、毎回こう土をに親しむというのは難しいので、はい、ちょっとアレンジされて今水栽培ですることが多くなってます、はい、要は植物の力を借りて微妙な関係だった人との間の、愛情というんですか、縁というんですか、を植物が育つ力を借りてぐんぐん育てようという、そういう魔術です。そんなことは可能なんですか？可能だとされてますね。ちょっとだけチートするんですけど、はいはい、そこは自然な力に任せて、だから逆に言えば、はい、これを頑張っても全然育たないんですっていう方がたまにいらっしゃるんですけど、はい、それはやっぱり無理な人に魔法をかけてるよねみたいなことが多くて、枯れちゃうとか、あと水栽培ですから、皆さん小学校の時にヒヤシンスとか理科の授業でやったことがあると思うんですが、はい、たまにうまくいかないと根腐れしちゃう時ありますよね、はい、あんなような感じになってしまうこともあります。ですからご自分の愛情がある程度正しい方向に向かっているのか、そしてそれが実るのかっていうのも日々その植物の成長とともに実感できますのでそういう点ではとても前向きな魔術だなというのもあります、はい、でこれは説明だけ聞いてるよりはやってみる方が早いので、はい、まずはちょっと、はい、実験台になっていただいて、はい、もう喜んでなんですけれども、はいはい、その前ちょっと先生にお聞きしたいのが、はい、気になる人が、微妙な関係の人がいない人はどうしたら使えるんですか、この魔術は。この場合は具体的な相手がいないとあんまりうまくいかないです。あ、そうなんですね、はい、ですからそれこそ気になる人が本当微妙でもいいんですよ、はい、隣の課の佐藤さんと営業の山田さんとみたいな、はい、それこそなんとなくでもいいんですけれども、はい、具体的な人がいた方がいいです。逆に全く今自分には誰もいないから、はいはい、私の愛を育ててくださいみたいだと、あまりはっきりした答えは出てきません。先生、球根にとある魔法をかけるようなのですけれども、はい、それって一体どんなようなことを具体的にするんでしょうか？はい、意外に簡単なんですけど、だからこれは今ここでお話しするよりは、はい、渋沢さんに実際にやっていただきながら、はい、説明していた方が分かりやすいかと思います。じゃあこれは実践編の方で、はい、先生に教えてもいただけるということで、はいはい、ちょっと聞きたいのが、その球根を育てたら花が咲いたら終了みたいな感じなんですか？それ完成というか、魔術完了。基本的に花が咲くことで、はい、あなたはその人との縁が結ばれる準備が十分に整ったと。お、そしてその愛情も単純に言ってしまえば正しい方向の愛情であると、いわゆる横恋慕しているとか、はい、あるいは全然関係ない芸能人とか、そうした人に恋をしているとか、そういうかけ離れたものでもなく、はい、ちゃんとあなたはその人と結ばれるだけの、下地が整ったよと、運命の方も歓迎しているよというような感じの印だと思ってください、はい、逆にその花をその人に持ってね、花が咲いたのって迫っても向こうの人はだから何になると思いますのであ、それでその効果あるわけではないんですね、はいはい、そうです、花が効果あるわけじゃないです、はい、要はあなたにその、下地が整った印だというふうに思ってください、はいはいはい、ある意味そのリトマス試験紙みたいな感じなんですか？どれがいいかなみたいな感じの。どれがいいかなもありますし、あとはその植物って育っていくってすごい力じゃないですか、はい、だからそれに自分の愛情運を上乗せしてもらうような感じなんですよ。愛情運は、はい、要はだから例えば山田さんという人に私はなんとなく愛情を感じている、はいはい、でなんとなくなので今のままだと行動を起こす勇気もないし、はい、逆にこうなんていうんですか、起こしていいのかどうかもわからないっていうような、はいはいはい、そうしたものでもなんとなく好きだっていうのがあったら、はい、この魔法を使って、はい、じゃあそれで球根がガンガン育っていく。そうするとそのものが育つっていう力にその思いとか、はい、その人との縁っていうのも一緒に育ててもらうと思ってください。だからそれがきちんと育って花が咲いたってことは、はい、大丈夫と、大自然があなたを許してます、はい、あなたにその力が備わってますというような、はい、そんな感じで、あ、じゃあ
もう自然が許してくれたんだと、うん、私はこの愛を、まあ、追いかけていいんだというふうに思っていただくというような、はい、そんな感じですね。はい、同じ日に朝起きたら、はいはい、両方2つされてどうしたらいいんですか。はい、そしたらまずは好きな方にアタックすればいいですよね。より好きな方にね、自分が、はいはい、あるいはどうしても決められないっていうんだったら、はいはい、まあ平等に2人に一緒にこう LINE 送ったりしてで反応のいい方に行くでもいいでしょうし、そうですね、駆け引きです、はい、あとこれはまあ今現代って必ず一夫一妻制っていうのかな、はい、付き合う人って必ず一人一対一っていう感覚が強いじゃないですか、はい、でも魔法とかってすっごいこう昔からあるものなので、単純に言ってしまえば必ず一対一じゃないんですよね。別に何人と付き合った、特に、はい、アフリカ系のフードゥ、はい、ブードゥーマジックなんかだと未だに何人と付き合ってもいいじゃないみたいなところが強いのがあります、はい、であと昔じゃ表面的にはキリスト教とかがあってすごく低層とかっていうのを強く主張するような文化ではありますけど、はい、実際には例えば田舎の方とかでは付き合ってみて子供ができたら結婚するかみたいなところっていうのは昔からあるんですよ、はい、だからじゃあそういった文化の中でできてるもんですから、はい、じゃあ2人とうまくいったぞと、はい、じゃあ順番にこう交際してみて、はい、それこそこう体の相性が良かった方でもいいし、はいはい、あるいは延々交際して、はい、子供ができた方でもいいし、はい、まあそれを確認するのはなかなか大変ですから、自分ご自分でコントロールしていただくというのは、それでも OK なんです、はい、絶対に1対1でいかなきゃいけないというモラル的なものっていうのはあんまり気にしなくても、うん、はい、なんかこういうの魔法とかやったりしたら、うん、自分にも変なことやると帰ってきちゃうみたいなイメージがあるので、うんうん、もう一人の人にちゃんとしないと後が怖いっていうとか、うんうん、そんな気にしなくてもいいんですよね。っていうか一人の人にしなきゃ怖いっていうのは嘘をついてる場合ですよね。だから、はい、結婚してるような人が、はい、自分の配偶者に、はい、あなただけよっていうような顔をして、お金経済的にもその人に依存しながら、うん、他の人と交際結ぶってなるとやっぱりまずいと思うんですけど、もともとシングルの人が、うん、私は今好きな人とこうお試しでお付き合いしてますっていう分には、うん、隠さなければどっちかにあなただけよみたいなこと言わないで、はい、言って例えば、ね、高いバッグ買わせちゃうとかそういうことしてなければそんなに問題にはならないです。はい、先生、あと今だとちょっと男女のことで聞いてたんで、女の人がみたいな感じだったんですけれども、男の人はこの魔術をやってもいいんですか？全然構わないです、はい、ただ基本的に物を食べさせたりとか物を育てたりっていうのは、はい、割とまあ女性によく聞くとは言われて、女性が使うとよく聞くとは言われてるんですね、はい、昔からやっぱりその家族に料理をして物を食べさせるような役割とか、はい、あるいは赤ちゃんを育てるとかっていうような役割っていうのは、はい、基本的に女性が長い間担ってきたので、こういう技術っていうのは女性がやった方が効き目は高いとは言われてます。ただ、まあ、今ねおっしゃったようにジェンダーの壁って結構崩れてますし、はい、男性がやったから効かないということはそれはないと思いますよ、はい、だから例えばじゃあ女性の方が同じく女性にっていう、はい、それも全然大丈夫ですし、あるいは3つの球根がある、はい、お二人は女性で一人は男性でっていうのもそれは全然構わないです、はい、ただやめていただきたいのは猫とか犬にかけること、はい、いるんですよこれはやっちゃいけないって言われるのは、はい、猫とか犬ってまだ相手の意思が完全に確認できないじゃないですか、はい、例えばその花がうまく咲いたからじゃあ私はこのポチと結婚するって言ってもポチがイエスって言うかどうか分かんないですよね、はい、分かんないです。だからそういった点ではご自分で最終的にイエスノーの表示ができる人間にしてください、うんうん、じゃあロボットにかけてもいいのか、うん、これは真剣に検討している人が今いますが、まだ結論は出ておりません、はい、ですからまあ AI とかそうしたものっていうのはちょっと今の時点では棚上げにしていただいて、はい、相手は人間ということで限ってください、はい。じゃあその他に今猫とか犬はっていうことをおっしゃってくださいましたけれども、やってはいけないことを気をつけることも導入編実践編の方で実際にいろいろ教えていただきながら、はい、やっていきたいと思いますのでよろしくお願いいたします、はい。